はい、プレブロドマヤ求人です。5月3日140本塁打、佐々木麟太郎、最後の夏、終わるも進路明言せず、進学かプロか今後の選択はということでございまして、はい、今日ですね、甲子園準々決勝が行われまして、花巻東対仙台育英との戦いということでございました。まあその中で佐々木選手ね、今日まあノーヒットで終わってしまって、まあ最後の夏がね終了したわけでございますが、でまあそんな中、注目の進路に関しては今の段階では明言せずということでございました。まあこう進学もあるんじゃないかみたいな話もですね、ちょくちょく出ている佐々木選手なんですが、まあその辺含めてお話していこうと思います。まずはですね、記事の方から見ていきましょう。はい、花巻東が敗戦し、プロ注目、佐々木の夏終わる。高校通算140本塁打を誇る花巻東のプロ注目スラッガー、佐々木麟太郎内野手の夏が終わった。準々決勝で仙台育英に4対9で敗戦。3番ファーストでスタメン使用した佐々木は、第1打席はピッチャーゴロ、第2打席は空振り三振、第3打席は四球、第4打席は見逃し三振、第5打席はセカンドゴロで最後の打者となるなど4打数ノーヒット。今大会は4試合に使用し、16打数6安打2打点という成績だった。ヘッドスライディングも実らなかった。0対9で迎えた9回、仙台育英4番手田中投手にそれまで2安打に抑えられていた打線が襲いかかり、5安打を集中、4点を返し、9回2アウト1・2塁の場面で佐々木に打席が回ってきた。5球目のストレートを強振、2塁へのヒット性の当たりを候補され、間一髪アウト、胸にも最後の打者となった。佐々木は試合後、涙ながらに取材に応じ、今後の進路についてまだ全く考えていない、全然どう歩んでいくか決めていない、今後のことは岩手に戻ってから決めたい、現段階では何も言えないと明言を避け、甲子園で恵まれた中プレーできて誇りに思うと振り返った。今回は岩手県大会を含めノーアーチに終わったが、3回戦の智弁学園戦では6回に強烈なセンター返しを放つなど手話な打撃を披露、高校野球ファンに大きなインパクトを残し甲子園を去ったということになっております。はい、今日ね、まあ仙台育英と花巻東の試合、まあやっぱね、仙台育英強かったなというところでございます。まあ先発の湯田選手、まあやっぱちょっと、レベルが違ったなっていうところはありますし、まあ彼はね進学っていうところを明言しておりますので、今年のドラフトにかかんないんですけど、まあプロ志望届出したら、まあ上位、まあもしかしたらまあどっかの球団が1位でってなってもおかしくないぐらいの選手かなっていうふうに思いますし、まあ去年だとまあ1位だったんじゃないのぐらいのね出来だったかなっていうふうに思いますので、まあ彼に対しては打てなくても仕方ないのかなっていうところであったんですけど、まあただ、第4打席も見逃し三振で、でそこで終わりかと思ったら第5打席ですよね。まあここで、まさか回ってきて最後のバッターにと、まあ結果出なかったんですけど、まあそれでもやっぱね、なんかこういい終わり方だったんじゃないかなっていうふうには感じましたが、では改めてこの佐々木選手どういった選手かというところをしっかりとチェックしていきましょう。はい、では見ていきます。佐々木麟太郎選手、花巻東高校、東北の怪物スラッガー、出身地は岩手県、2005年4月18日まで18歳、184センチ115キロ、ポジションはファースト、右投げ左打ちの選手です。高校通算は140本リーダー、50m6秒9、遠投が 90m、 選手タイプはスラッガータイプです。花巻東高校入学は1年春からベンチ入り、3打席連続本塁打を含む4本のホームランを大会で記録し、衝撃デビューを飾りました。続く1年夏は惜しくも準優勝に終わりましたが、1年秋には県大会、東北大会を制覇、神宮大会ではベスト4に輝くと見事選抜にも出場。しかし初の甲子園では4打数ノーヒットで初戦敗退し、昨年の2年夏も準決勝敗退、秋も県大会は制覇したものの東北大会初戦で敗れ、甲子園出場とはならず、それでも自身は今年4月に高校通算本塁打記録を更新し、3年生夏の県大会も制覇し、2度目となる甲子園出場っていうのを掴んでいたというところでございます。はい、まあこのね佐々木麟太郎選手、かなりね早い段階から注目されておりました。まあ1年生の時ね、春の大会でも4本放って、まあそれで一気に話題となりました。まあその風貌っていうところもそうですし、まあスイングや打球全ての面において気がかりではありましたし、まあそれプラス花巻東高校、大谷選手の母校で大谷選手がプレーしていた時の監督の佐々木さんの息子ということでもかなり注目度は高かったかなっていうふうに思いますが、で今年のですね3年生の岩手県大会、5試合で3割3分3厘、15打数の5安打、0ホーマー、オーベス 0.807 という成績でございます。はい、まあ今年のね夏大会はちょっとまあ背中を痛めてしまったっていうところもあって、コンディション的には良くなかったんですけど、まあまあそれでもね、しっかりと結果が出ていたというところでございました。間違いなくですね、まあ今年のドラフトの目玉の選手というところで言っていいのかなっていうふうに思いますし、もう本当去年の時点からですね、まあ徹底マークしている球団っていうところもいくつかあるんじゃないかなっていうぐらいで、まあやっぱドラフト1位指名っていうのは堅い選手かなっていうふうに思いますし、一番人気に、ね、なるんじゃないかなというぐらいの選手ではあるんですけど、ではそんな佐々木選手、甲子園での成績はというところでしっかりとチェックしていきましょう。はい、では甲子園ということで見ていきましょう。2023年甲子園大会1回戦はですね、宇部工場戦、
3打数3安打2打点1四球ということで、まあ、全打席出塁ということでございました。まあまあ佐々木選手ね、注目されている中、もういきなりね、こう結果を出して、スタートしたというところでございました。で、2回戦のクラーク国際戦は4打数ノーヒット1三振ですね。まあプロ注目のね、新岡選手、非常にこういいピッチングが光っていたんじゃないかなっていうところであったので、まあまあそれでノーヒットと。で、3回戦の智弁学園戦では5打数3安打1打点2三振ということで、まあ1回戦に続いて猛打賞というところでございました。で、今日のね、準々決勝仙台育英戦では4打数ノーヒット2三振1四球ということで、今日のね、育英戦ではちょっとヒット出なかったというところでございます。まあやっぱこう好投手がたくさんね、投げてきたっていうところもありました。どのピッチャーもね、レベル高く、長々こう打つのも難しかったかなっていうところで、結局まあノーヒットというところでございました。まあそれでもね、最後こう佐々木選手にチームみんなで回して、で結果回ってきてね、彼で終われたっていうのは本当かなり熱くなるものがあったのかなっていうふうには感じましたが、でこれで敗戦して、夏の予選から実は佐々木選手9試合で本塁打と長打なしで終了っていうところにはなっているんですよね。まあやっぱね、怪我していたっていうところもあって、打球が上がらなかったっていうところはあるのかなっていうふうには感じますが、まあそれでもね、甲子園では4試合で3割7分5厘16打数6安打0ホーマー、OPS 0.819 ということで、まあ決して悪い数字ではないですね。全て単打っていうところはあるんですけど、3割を超えておりますし、まあ OPS も 0.8 台ということになっております。まあ打球もね、非常に速かったっていうところもありますので、まあやっぱね、怪物の片鱗っていうところは見える部分もあったのかなっていうふうに思いますし、まあ全くダメっていうわけではね、やはりなかったのかなっていうところもありますが。で、そんな中、まあ敗戦して進路について明言せずということでございました。まあかねてから進学するかもみたいなですね、ところは言われておりまして、まあ今回は明言せずということでございました。ではですね、プロからの評価というところもチェックしていきましょう。はい、では佐々木選手の評価っていうところを見ていきましょう。甲子園での各スカウト評価ですね。まあ甲子園に来てから、どういったコメントを出していたのかっていうところを見ていきましょう。巨人のスカウトはスター性があって花がある、プロ野球に必要な選手、打球が速くて角度がつけばどこでも入る、厳しく攻められているけど強引に行かずなんとか対応して確実に打ち返しているのもいい、ヤクルトのスカウトは3本もヒットを打って自分のチームに貢献できていた、村上のタイプに近い、反対方向も意識していてコンパクトに打っている、力まず大振りにならないし精神的なコントロールもできている、オリックスのスカウトはアンダーは出なかったがスイングスピードは群を抜いている、スイングの鋭さ怖さがあったということですね。で、ソフトバンクのスカウトは彼の場合体の大きさと故障率、それが体ができてきた時に故障率がどんどん下がってくるとどんどん本物の力に近づいていくんじゃないかなと、そういう感じがしますね。真鍋桜と比べて打撃技術はちょっと抜けている感じがしますね。中日のスカウトは飛ばす能力があり打席での雰囲気がいい、いいものを持っているのは間違いない、阪神のスカウトは夏予選から反対方向の安打が多くて広角に打てている、対応力が成長した、で広島のスカウトは物が違うスイングの速さが違う、ロッテのスカウトはインパクトが強く逆方向に強い打球を打てていることは魅力の一つ、高校生の中ではズバ抜けている、西武のスカウトは遠くに飛ばす力、スケールの大きさは人にないものを持っている、追いかけている選手であることは確か、 DeNA のスカウトは振る力は高校生の中でズバ抜けている、スイング力があるのは魅力ということで、はい、まあまあ実にこれだけのね、球団が甲子園に来てからコメントを出しているということでございます。曲がっていない日本ハムとかもね、かなり注目しているっていうふうにも言われておりますし、まあ、楽天に関してもね、こう地元の選手っていうところで、まあ、当然注目かなっていうところではあります。結局まあ長打っていうのは出なかったんですけど、まあまあ各スカウトね、それまでっていうところをしっかりと見ているとは思いますので、やっぱまあ評価っていうのはそこまで変わんないんじゃないかなっていうふうには感じますし、志望届を提出すればですね、まあ最大4から5球団くらいの競合にはなってくるんじゃないかなっていうふうには思いますね。まあやっぱね、セリーグは若干指名しにくいなっていうところもあるので、まあ行くとしても1球団2球団ぐらいかなっていうところはあるんですけど、まあでもパリーグはね、結構な球団が行くんじゃないかなっていうのは思いますし、まあ今の時点でもね、まあまああそことあそこは確実だろうなみたいな球団がまあいくつかありますので、その辺考えればやっぱまあこの辺にはなってくるのかな。まあ清宮選手が7球団だったっていうところを考えれば、まあそこまではいかないだろうなっていう感じはありますが、まあでも全然ね、このくらい行ってもおかしくはないんじゃないかなっていうふうに思います。まあ当然まだまだ課題もあるんですけど、評価としてはこういう感じになってくるのかなっていうふうには感じますが、で一方でですね、大学に進学するとなれば6大学に行くんじゃないかみたいなね、噂というか、まあ現代の記事ではあるんですが、出ていたというところでございます。まあ本当かどうかはね、まあまあわかんないんですけど、お父様が大学に行かせたいみたいなところはあるみたくですね、本来であればね、この時期にほとんど
度枠が決まっている6大学も、特別に開けているということもですね、書かれておりました。具体的に言うと、早稲田とか明治とかが熱心なんじゃないか、みたいなことも言われております。審議の方はわかんないんですが、進学ならそっちに行くんじゃないかっていうところもありまして、今回進路明言は避けましたが、プロ志望届を出して、ドラフト1位でプロに行くのか、それとも大学進学して4年後のプロを目指すのかというところ、ちょっとね、プロか進学かの決断というところ、早い段階で答えは出てくるのかなっていうふうには思うんですけど、ちょっとね、この決断というところ、要注目かなというところではないでしょうか。はい、というわけで今日は以上です。最後ね、ネットでの反応を見て終わりましょう。はい、ではネットでの反応を見ていきましょう。佐々木麟太郎のドラフト評価はこの更新でどう変わるのかということで。はい、そうですね。やっぱ佐々木選手ね、いい当たりっていうのもあったんですけど、結局長打絶というところでございまして、思ったよりもってね、言ってる方がいろいろいるのかなっていうふうに思うんですが、その辺は仕方ないかなっていうか、実際、長打出ていないわけですし、速球にもね、詰まっている場面っていうのも見られましたので、怪我があったとはいえですね、その辺も実力のうちかなっていうところではあるので、いろんな意見っていうのが出てくるのかなっていうふうに思うんですが、でもね、変わんないでしょうね、評価に関しては。先ほども言った通り、やっぱ4から5球団ぐらいは、最大で入札あるんじゃないかなっていうふうに思いますし、結構言ってはいるんですけど、佐々木麟太郎に関してはね、もうここから打とうが打たまいが正直関係ないよねっていうところを、たびたびね、言っておりまして、他の選手は、やっぱ評価っていうのは変動するかもしれないんですけど、彼に関してはドラフト1位っていうところはもう変わりようがないのかなっていうふうに思います。どれだけ競合数が減るか減らないかっていうだけの話かなっていうふうには思いますし、個人的予想だと別に夏始まる前とそこまで変わんないんじゃないかなというか、上積みは確かになかったのかなっていうふうに思うんですけど、別にこれで評価下げるっていうこともね、特段ないのかなっていうふうには思いますので、ちょっとね、ここからいろいろ、また現代とか、夕刊富士とかがですね、ちょっとね、ネガキャンな記事出してくるんだろうなっていうふうに思うんですけど、スカートの評価は個人的には変わんないとは思いますけどね。で、こちら見ていきましょう。佐々木麟太郎くんとかもそうだけど、高卒生ドラフト1位指名が確約されているなら進学じゃなく、絶対プロ行ってほしいは、もうイフは嫌だということで。はい。で、一方でね、やっぱ進学もあるかもっていう中で、プロ行った方がいいんじゃないのっていうね、意見が大半かなっていうふうに思います。やっぱ先ほども言った通りね、ほぼ確実に1位指名はされるでしょうし、このタイプはね、大学行ってからっていうより、高卒で、即2軍でいっぱい試合出て、で、数年後に1軍っていうパターンが一番いいんじゃないかなっていうふうに思いますし、そのくらいのね、格の選手かなっていうふうに思いますので。普通にプロ行った方がいいのかなっていうところはありますよね。怪我しがちっていうところもあるんですが、それもね、大学よりプロ行って、しっかり体作った方がね、いいんじゃないかなっていうところもあるので、プロ行ってほしいなっていうのが私の率直な感想かなっていうふうに思います。あとはね、やっぱドラフト1位、上位指名確実かって言われる中で、大学行って、それで怪我して、プロに行けなかった選手っていうのもたくさんいますので、そういうのも見たくないっていうのでね、素直にプロ行ってほしいなっていう声が多いのかなっていうふうには思いますが、ただこればっかりはね、本人と、両親の考えとかもあるでしょうし、いろんなね、ところを総合して、決めてくるのかなっていうふうに思いますが、でもね、やっぱ聞くところによると、麟太郎本人は、プロ行きたいらしいんで、出すんじゃないかなっていうふうには思うんですが、どうなのかなと。はい、では今日は以上です。よければチャンネル登録、コメント、声かなどいただければ嬉しいです。野球人でございました。せのゲームセット。ありがとうございました。